今回はオーロットをやっていきますか。技構成はウッドハンマーとウッドホーンだね。で、持ち物は気合の鉢巻き、学習装置、そして最後ね、エオスビスケットで体力ね、もりもりにしていこうぜ。最大体力がね、多いとな、タンク単純に、まあ、特防とか防御もね、もともとステータス高いからな。まあ、数値以上の硬さを得れるからな。で、まあ、あとは今回、抜け人形を持たせてね、ちょっと遊んでいきたいね、それでね。抜け人形もね、なんか使い方によっては悪くなさそうな感じするんだよな。まあ、これでね、やべえ時に、なんか相手のユナイト技とかを抜け人形で透かせたら最高だな。で、その後の技とかを自分の強靭な肉体で受けるみたいなさ。できたら結構最高なんだけど。まあこれちょっと一旦引きながら行こうかな。学習装置持ってるんで。こいつとな。これもしかして、ユータってことはこれ、オッコス。オッコスってこと？いいね。もう主人公だね。いや、ガブがなんか来てるんだけど、ガブしっかり見ながらね。ここし、ちょっと前出るか。人模試にちょっと絡みに行っといて。よし、いいぞ。5レベル、ちょっとなっていきたいな。2進化だもんな。でもメインディッシュ、ここで、しっかり2人で食っていこうかな。よし。ちょっと両方に経験値が入ってるのかわかんないけど、多分入ってるよな。入ってるとは思うんだけど。あとここだね、ここで。ゲンガーがっつり来てるんで、ちょっと前張ってもいいかもな。ガブがいないし、俺も経験値もらいながらさ。リーフィアいんのか。これちょっと殴りながらさ、やばくなったらこれ抜け人形よ。待って、これ結構なんか相手困ってた気がするな、今の抜け人形で。相手結構今の嫌そうだったけどな。死に際の抜け人形ね。低級呪霊もいる。マジか。いや、今回低級呪霊もいるからな。ちょ、乙骨に、払ってもらうしかねえな。いや、抜け人形結構楽しいかもしれないな。どっかで様子ビスケット積みたいんだけど、今回相手ガブもいるからな。なかなかちょっと積めなかったんだよな。単純にな。しかも、そう、しかもあいつなんだよな。名前忘れた。シャンデラか。キャンデラの火傷ダメージが結構、ちょっとクソだからな。いや、このままちょっと下行って、あれしようぜ。しっかり絡みに行こう、こいつに。はい。はい、ウッドハンマー撃って、一旦引きでいいかな。ちゃんとこいつを狙ってきたね。ナイス、いいよ。これ前、俺が一番前張ってもいいかもな。で、はい、ウッドハンマーしっかり当てといて、なるだけしっかり前張っていく、張っていこうかな。ゲンガちょっと引いてほしいな、一旦な。もうちょっと、あいードタマ勝ち割りムーブだね。いいね。で、ウッドホーン覚えて。ウッドホーンからの通常攻撃で回復が結構できるんだよな。だから、まあ、こっからが本番なわけよ。雷やばい、今。そうだ、雷鳴ってんだけど。えぐいね。なかなかね。で、停電とかしなきゃいいんだけどな。そうなんだよな。PC に優しくないからな。で、行って、俺、ウッドホーンで、がっつり、やっていくっていうスタイルね。で、やばくなったら抜け人形とかであれしようぜ。対話拒否しよう。それがいい。で、1ポイント決めとい。一旦ウッドホーンも打つか。ウッドホーン打って、そう、なんかね、タンクね、そう、敵のタンクにやられたくないことってあれなんだよな。やっぱ、アタッカー使っててさ、敵のタンク寄ってきたら、マジで嫌だよね。技封じ嫌だな。はい。ウッドホーン使って、で、こいつ誘拐するか。やっぱガブで誘拐するムーブってのはやっぱ強いな。で、もう無理やり、あぶね、抜け人形、ここの抜け人形だよな。で、リザードンを待つムーブだよな。いや、抜け人形オーロット、これ悪くないぞ、これ。結構強いぞ。相手からしたら、そううぜえよな、やってることな。はい、で、はい、ウッドハンマー、いいね。リサドン、あ、これはちょっと引くか、一旦な。許せねえな、今のな。で、ウッドホーンからの通常攻撃かな。で、追加回復がつくから、ちゃんとそういうのも狙っていかないと、ちょっと耐久力を生かしたりできないからな。いや、もうなんか、あんだけ序盤全然詰めてなかったのに、もう6回詰めてるんだよな。
こりゃいいや。なんかウッドホーンの技の待ち時間とかを抜け人人形でごまかしたりとかもできそうだからな。それはあるんだよな。はいはいはい。で適当に回復しといて、ユナイタズ打っちゃう。あーちょっとあんま良くないユナイタズだったな。これちょっとガブに早めのガブで、はい完璧。まあ、ガブちょっとやっといて、タンク使ってて一番ね、したくないのは相手のタンクに絡むのはあんましたくないんだよな。一旦引こうぜ。下レーンにあれが湧くか、オブジェクト湧くから一旦引こうぜ。そうなんだよな、やっぱタンク使ってるときは相手のなんかアタッカーとかをちゃんとねがっつりやっていきたいんだよな。で、鳳凰が来てるからしっかり鳳凰と一緒にで、連れてきてあと通常攻撃殴っちゃえばいい。抜けり人形これ相手クソダリーぞこれやばい化け物を生み出してしまったかもしれない。これガブのユナイト技とかをこれ抜け人形で透かした後にウッドハンマーでなあ、またさらに嫌がらせするっていうね、クソダリームーブかましてっからな。いやこれはこれでありだな。これあれだな、ブルーロックで言ったらなんだっけニコとかアイクとかそっち系だよな。あの相手のフォワードを潰すディフェンスの楽しさが分かってしまったみたいな、まあ、そういう話だよね。はい、しっかり潰しといて。いいや、最近プラスパワーとかもつけてたけど、こっち方面もありだね。いいね、でもがっつりいってもいいかな。ユナイト技最後に吐くのも全然ありな気もするんだよな。メタで打っといて、ではい、シャンデラ捕まえて、でシャンデラとかこういうめんどくせえやつを捕まえるのが結構、まあ、大事だったりするからな。単純な40ぶち割っといて、まあ、ちょっと少しでも、あやばいかもこれ、あれだわ、はい捕まえて、いいよ、はい捕まえて、逃がすなこいつを、逃がしちゃった、頑張れ、来た、ウィーン、ドゥクシってしたかったんだけどなちょっとユナイト技がないので、ユナイト技を試させてほしいんだけど、これちょっともらっちゃうか、逆襲装置あるけど、ラストヒット取られるとここきついから、ユナイト技がたまんなくなっちゃうからな。ユナイト技もね、相手に妨害かけれたりするから結構大事なんだよな。うわ、リザードに優しい。いや、でも近くにいてもよかったんだけどね。近くにいてもよかったんだけどさ。ラストいってもらっていいこれ。いや、助かる。これ多分待ってくれてる。おっ骨。お前、おっ骨だわ。完全におっ骨だわ。ユナイト技これ溜まりそうだけど、念には念をで。一緒に買っていくか。でも学習装置で近づかないと両方に入んねえからな。そこが難点なんだけど、てかなんかやばいな俺たち。ここあんまぶつかりたくないんだよな、ぶっちゃけここは。そう、ここはあんまぶつかりたくなくて。一旦引きたい。頼む、従ってくれ。従え、お前ら俺に従え。一旦引きたい。で、ゲンガを待ちたいんだよな、できれば。まだなんか戦ってるんだよな。なんか、まあ、勝ってるからいっか。はい、ゆで、止めといてで。リーフィア止めて。抜けり人形ユナイト吐いて、これもしたいや、これもちょっと仕方ないよな、これもうな。なんかさ、相手に 3人ぐらいに囲まれてる時に抜けり人形を吐く時が、なんか一番気持ちいいよな。なんか、あ、俺生きてるって思うわ。めちゃくちゃなんか邪魔できて、いや、気持ちいいんだよな。いや、でもこれ経験値、積むかな巻き陽子って。いや、積むんだったら、いや、俺さ、無理やり積まなくてもいいんだよな。オーロットなんか、さっき使って思ったけど、別になんか無理やり積みに行かなくても、味方がナイス、巻き陽子。ナイス。最高だ。巻き陽子って、あれなの ?VTuber なのえ、そうなのでもナイス、さっき取ってくれたのマジナイス。そう、オーロットなんか序盤に無理に積みに行かなくても結構ゴール前張ることが多いからさ、なんかなんだろうな、勝手になんか詰めたりしてるよな。
ないね、技ね。オッケーオッケー、いいよ。圧かけて先に技を打たせて牧陽子に食わせるっていう素晴らしいプレイだね。しかも今回アブソルいるから中央レーン荒らしされてもなんとかなったりはしてるね。いいね、これだいぶ序盤うまくいってる。ただ相手のリーフィアが暴れてっかな。いや、ナイスすぎる。ゾラクも潰した。マジナイスだな。欲張りすがちょっとあれしてるからな。うわ、最悪だ。取られちまった。体力まだあるからな、俺な。引きながらかな、これちょっと。危ねあはきつい。いや、まあ、逃げスキルではないもんな。耐えれるだけだもんな。普通に枝突きで引くのが一番良かったかもな。ちょっと前張りすぎたね。抜け人人形あるし、多少前張ってもいいやろって思ったけど。これは回復技とか覚えてからの話だな。序盤はもうちゃんと引いた方がいいな。引くとこちゃんと引いて。だな。あと、マホクシー進化させてからだな。とりあえずはな。ちょっとオーロット鳴いたいんだけど、草むら隠してからがいいな、できれば。ナイス。中央集まったりするかな。ただ、俺、今の俺で中央集まってもなんかちょっとあれだしな。これ11、今の間に決めといて。進化してこれ覚えるのありだな。リスはガン無視でいいんじゃないこれ。リスはガン無視しといてサイドチェンジ決めるか。上レーンになんか敵が攻めてきそうだったから行くんだけど、しかもタンク欲しいだろうしな。ここでね、ゾロアークいるね。味方との距離感意識して、こいつは無視。ゾロアーク止めろ。ゾロアーク止まんねえよゾロワーク止まんねえまだまだ足りない。一旦ちょっと味方にはね、一旦ね、ゾロワークちょっと意識してほしいね。一旦ね、だからカメックスとかを最初に殴るのはね、ちょっとやめてほしいんだよな。はい、そう、こいつを一旦止めた後にあれしなきゃいけないから。カメックスはもうガン無視でいいんだよな。そう、カメックスはもうガン無視でよくていや、まずは相手のね、なんだっけ、アタッカーをね、潰すことを考えたいね。最悪だ。ちょっと地味に。それマジないっすかもな、それな、ちょっとな。これユナイト。で、透かして。いいよ。しかユナイトで透かしといて。はい。決まったね、今のね。ちょっと一旦引くか、これ。オッケー。そう、リソースね、相手のカメックス入っちゃうとな。カメックスにリソース吐いた後に敵のね、これちょっとカメックス止めに行きたいね。はいはい、マジで痛い、マジで痛い。ちょっと引こう何気にあれだな、デッドライン管理が結構うまいなミリで生き残ってるんだよな。そう、カメックスにリソース吐いた後に、その後に後ろから後入りのなんだっけ、名前忘れたなぁ。そう、リーフィアでもいいや。リーフィアとか、ゾロワークとかが、入ってくるのが一番怖いんだよな。だからこれもがっつりもう、狙いに行くのが一番いいんだけど。俺にリソース入ってくるのが一番ベストだよな、こいつな。ちょっとハブも外しちゃったけど。はい。やばい。こいつにウッドホーン吐いて、で、OK、ナイス、いいよ。いいよ。まあ、でも俺もね、なんかあれだな。ちょっとゾロアークの対処、あんまりまだできてないな。なんか、技で透かされてる気がする。ゾロアーク。ちょ、こっからちょっと修正していきたいね。ゾロアークに当たりに行くっていうのはね、タンクとしては絶対正解だと思うんだけど。問題はゾロアークの機動力で透かされてんだよな。だからもうちょっとゾロアークの技見たりとか確実に当てれる、ここでグッドハンマーとかを振っていきたいね、できれば、ね。まあ、でもゾロアークの技にね、技を振らせるだけでも意味があるんだけどな。もちろんそれだけでも。ナイト入っていいな、これ。一旦止めといて。来た。これだよな。はい。はい。いいね、これだよな。ゾロアーク潰すのがやっぱ、タンクの仕事だよな。それするだけで味方が生き生きするからな。いや、気持ちいいね。いやはや。で、リーフィアのユナイトは、もう、抜け人形で、透かしちゃえば、いいからな。欲張りです、お前。
ごめんなさい、お前何なんだお前一体。カメックスはいいや、別に俺にユナイト吐いてくれるんだったらな。はい、何つかして。いやこれだよねやっぱりな。ゾロアークはちょっと一旦無視して、無視するっていうか、やったゾロアーク今倒したよね。ナイス、いいよ。いやゾロアークもね、俺に絡みに来るのは良くないと思う。絶対良くないと思う。リソースが肝心な時に、肝心な時に今ボクシーに打つ技がなかったりするからな。リーフィアがいいのか。じゃあリーフィアかな、絡みに行くとしたら。カメックス無視しといて、ここら辺、ここら辺かな。はい、はい、いいよ。いやこれ、あ、抜け人形溜まってなかったか。でもさすがにちょっと無茶 だったのかもな、もしかしたらな。でも刈り取ってくれてるけど、敵5人ここで守ってるもんな。いやそんなことなかったか、ゾロワークがいいのか。いやこれ守りに行けるかな。 おっとマムシ。はいはい。無茶すぎる欲張りす、あまりにもね。いやなんかビスケットとかで積みたかったけどな。はい、抜け人形。いやこれ味方がいるときはね、ちょっと抜け人形あんま入って。待て待て、一旦技見てからあれしたいな。技、俺も技入っていきたいな。じゃないとちょっときついからな。そうなんだよな、どのタイミングでなあれするかだな、吐くかだよな。ゾロワークがなんか技終わったタイミングで吐くのが一番良さそうだよな。全部浮き切った後にさ、一番それが良さそう。ビスケットはなんか積みたかったけどな、なんかあんま積む暇なかったな。まあでも積まなくても硬さは最低限保証されてそうだからな。全然なんか良さそうだね、積めなかったとしても。ゾロワーク探しに行くか。シーバナとかはちょっとあんまり相手したくないな。カメックスは無視でいい、こいつは無視でいい。リーフィアにユナイト入ってこそよ、いったで妨害して、はい、ナイス、いいよ。あとは来た、無限人形。なにこっちに来ないだと、こっちに来ないんだったらいいや、それはそれ。リーフィア潰せてるしな、いいね。いいね。ゾロワークの攻撃は受けてあげた方が良さそうだな。でもな、危ね。はい、フッドホンで仕留めて、いいよ。いやめちゃくちゃ集団戦な、うまくいってるな。いや相手のアサシンをちゃんと潰せたのがな、マジで気持ちいいな。タンクの仕事ってなんか、いやタンクがアサシンに絡みに行ってくれるだけでも味方的にはすごい楽になるもんな。自分がアサシン使ってる時に思ったりもするもんな。いいね。なんか抜け人人形であれだな、相手のユナイト技とかを透かした時がマジで気持ちいいな。たまらないねこれ、本当にたまんないね。まあでもそもそもがね、相手がタンクの俺にユナイト技を吐いてきてくれること自体がめちゃめちゃありがたいんだけどね、そもそもの話ね。ちょっと間違えた、鬼火じゃなくてこれ移動スキルの方を取りたかったんだけど、なんかいっか。そこでゴール決めるのも結構ねあれなんだよな、大事なんだよな。ビスケットがさ結構さ最大 HP 増やしてくれて、でその最大 HP 増やしとくと回復量が結構上がったりもするからさ。 OK、 いいよ。マジか、ちょこれ相手にあげたくない。これはうわー取られちゃった1個、マジないっすかもそれ。移動スキルがあるからなこいつな。ナイス、いいね。一緒に借りたいな、できれば。多分経験値欲しいだろうから、経験値というかエナジーが欲しいだろうから、そこは1個渡しとくんだけど、あとは適当に買ってよさそうだな。でここでアブソルいる、いるね。で敵にあれしながらねやっていきたいんだけど、これ死にそうになったら抜け人形吐いていろいろやるかな。で一旦9ポイント追加みたいな、死にそうだし俺も。はい、回復食って。相手の回復を先に潰すね、超いやらしい判断ね。でこれエナジーがちょっと欲しい。おい許せねえこいつマジで。
俺もここで進化できてたらマジで熱いんだけどな。で、しっかりな、あ、これやばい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 、わし、ごめん。マジやばい、これ。いや、こういう時はな、脱出ボタンとかのが使いやすい。なんか、やっぱなんだっけ、ウッドホーンかな。ウッドホーンとかウッドハンマーとかでスタンとかできるとか、それと合わせて使うことで、抜け身人形さらなるうざさを発揮してる感じあるからな。これだけだったらどうしてもやっぱ逃げ切るときとかはあれだね、ちょっと不便だったりするね。ナイス、いいよ。これちょっとアブソルが割れなかったの結構響いてくるかな、もしかしたら。ワンチャン、そんなことないか。よかったよかった。俺も3回攻めてっからな、だいぶまあいいんじゃねえかな。じゃ、ここだけ、あれして進化したいなぁ。で、俺一人で上で残ってもなぁ、感じあるんだけど。どうしよう、これ。ここだけ買っていこうかな、ここだけね。この野生管理だけして、下レーン行こうかなぁ。相手の、オーロ、なんか名前忘れた、相手の、ゾロワークだ、ゾロワークもいるから、ちょっと一旦引いてもらっといて、ゾロワークがめちゃくちゃ暴れてんだよな。で、アブソルとかの体力とかもあんまりないから、もうめっちゃ暴れるだろうな、いつもな。あいつは無視でいいかな、飛んでいくと思うからな。来た、妨害に行こう。何でも直しかやるな。はいはい、リブだな、これ。ちょ、これ抜け人形使って、これ抜け人形からのこのウッドホーンからのウッドハンマーなんだよな、できれば。これでめっちゃ回復できるんだよな。てか特性でもとか気合の鉢巻きとかは時間稼げば稼ぐほどいい、なんかね、回復力稼げたりするからな。そっからのウッドホーンで切り返すっていうのがたまんねえよな。相手のゾロワーク何でも直しちゃんと持ってるわ。止まんなかったもんな、今な。ちゃんと俺妨害当てに行ったんだけど全然たまんなかったから。あとちょっとここはちゃんと守りに、下から来るかな。あ、でもナイスだな。これ下レーン集合のがいいかもな、もしかしたら。うん、下レーン集合して。ここにいる。ブラッキーじゃないんだよな。あいつなんだよな。馬車も大丈夫か、ぶつかりに行って。がっつり最初からぶつかりって大丈夫かな。ナイスアップしないと。で、来た。はい、捕まえた。いいね。で、めっちゃまとめてる。いや、気持ちいい、今の。抜け出人形。一旦すかしといてね。ナイス、いいよ。いや、オーロととはいえ、あれなんだよな。ゾロアークの連撃全部食らったら死にそうだ。でも俺が、今の正直、抜け出人形を使ったせいで、ピクシーが落ちた気がするけど。まあ、しゃあないよな。あ、でも、まあ、アタッカーがやられるよりかはな、ピクシーがやられた方がな、いいとは思うんだけど。はい、ちょっと怖い時あるね。学習装置だからちょっと一緒に経験値だけもらっといてさ、バフは欲しいだろうからな、きっとな。はい、当たんなかったか。まあいいや、あいつは無視でいい。で、こういう時ちょっとフットホン使って、いいよ。はい、ユナイト、ユナイト、ユナイト、とりあえずユナイト。はい、そっちじゃない、ユナイトは。いや、私らがじゃない、捕まえたいの。はい。はい。ゾロアークはゾロアーク。ゾロアーク捕まえないとマジやべえんだよな。ゾロアーク追いかけろ。ゾロアークをこう画面に乗せてあげてるだけでだいぶ意味があるもんな。あとこれちょっと、こいつと一緒に狩るか。いや、さっき気持ちかったのがさ、ウッドハンマーで敵のことをがっつり寄せた時にさ、やべ、捕まれなかった。あいつ妨害無効じゃない、しかも。ブラッキーじゃないんだよな、できれば、狙うのは。だから味方があんまりもういないから。危ね。これ一旦抜け人形で隠れてからのウッドハンマーでガツンとやるのが俺は好きなんだよ。まあ、ちょっと素直に引ければよかったね。ウーラオス、なんか妨害無効結構多くて。ちょっとやだな。上レーン行こうか、これ。一旦味方上レーンに寄せるか。寄せとこう、一旦な。
寄せといてゾロアークのことぶん殴ってるんで、ウーラオスがいるんで、おっとなんだミウか、ナイスいいね。はい、ユナイトは吐けねえな、ここちょっと前張ってあげるか、ここな。で飛んでくる、どうせボス飛んでくると思うんだけど、はい捕まえていいよ。いやこのゾロアーク捕まえんのがマジいいんだよな。そうなんだよ、ゾロアーク捕まえんのが一番気持ちいいんだから、絶対しよう。またミュウとかもうむしガムシガムシ。もう今回の俺の仕事はなんだっけ、ゾロアークとウーラオスか、ウーラオスのリソース吸ったりとか、あいつらを追いかけ回すのが仕事的なところはあるんで、4回積んでっから俺もう体力800? 800くらいあれしてんのかな。これ視界取りするか、一番いいね。そこにいるの分かってるのは OKOKOK、 そこにいるの分かってなかったわ、リソースなくなった。ナイスすぎるポマエラ。ゾロワークじゃなかっただとあそこ買ってんのかマジか、ゾロワークがゾロワークじゃなかっただとびっくりだな。いやしかも今回ピクシーの重力とかもあるからな、辛そうだな。でまあ俺ウェレーンの管理とかもしてあげたいんだけど、なんか集団戦寄ってあげた方がなんか素直にいい気もするからな。視界だけ取りながらあれしよう。相手のブラッキーはもうガン無視で、私らがもうちょっと微妙いな。ウーラオスだな、ウーラオスを視界に捉えながらって感じだな。これちょっとメタビジョンで、メタビジョンで一番危険なところを探しながら、まあ、ウーラオスだよね、できればね。いないと吐いてよさそう、これいないと吐いて、でウーラオス止めるだけで意味がある。ミュウはミュウじゃない、ミュウじゃない、ミュウじゃない、ミュウじゃない。ナイスいいよ、来たな来たな、ゾロワーク出たわね、出たわねゾロワーク。やばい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 、シギバナが絡まれてる、大丈夫かな。ナイスいいよ、ナイスいいよあっ、オッケーオッケーオッケーいやまあ、視界取ってあげてるだけで不思議花もだいぶ動きやすくなるもんな。ただ俺のことを伝って不思議花にゾロワークコンボしに行くのがちょっと一番怖いんだよそれがな。確かにそれが一番怖いね。いや今回相手のアサシン結構完封できる動きしてたんじゃない、しかも俺にコンボ決めてきても俺結構味方とでちょっと距離あったからな、抜け人形でゾロワークの最終コンボ透かしてもね、いいしな全然な。ナイス